やるか。やりましょう。ねえ。登場のしのです。イエーイ。そして今回の企画は箱の中身は何でしょうゲーム。イエーイイエーイイエーイで乗り切るでしょ。ルールの説明お願いします。はい、はい、今日はこの箱の中身に4種類の味の違うコーラが入ってます。ほう、はい、それを当てるゲームです。おー、オッケー。で、なるほど。4対1、仕掛けにしのちゃんです。はい、なるほど。賞金がかかってるので0か総取りかになります。はい、燃えますね。燃えますね。ストローが痛いのよ。遠いんだよね。どうやって飲むのかな。どうやって飲むのかな。じゃあしのちゃんお願いします。仕掛けてもらいましょう。はい、仕掛けます。やるか。やりましょう。勝ちに行くんか。もちろん。じゃあ注ぎましょう。何からそれ。じゃあまずこちら、なんていうの、ガラナ。ガラナ。じゃあこんな感じで、はいはいはい、じゃあ次 B はコカ・コーラ、通常のもの。うん、結構色違うね。色違うね。だいぶ違うと思うよ、味も。すごい、なんか初めて見たからさ、ガラナ全然違うね。じゃあコカ・コーラ0。どう、ゼロと普通のコーラの差、そんなに、まあないね。そんなにないね。これは名前何でしたっけ。ロットピーヤ。ロートピーヤ。ロットピーヤ。全然わかんないね。あー、はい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 、はい、なんか入れた感じはね、ちょっとなんか赤いみたいなね。まあこんな感じですね。では準備終わりました。準備しましたので、じゃあもう選ぶつよりこの順番で、そう、もうそのまんま一気にみんなで行く。行く。ちょっと気をつけて飲んでね。あ、倒れちゃうから。じゃあ一人ずつ行こう。あ、じゃあ私から順番で。順番で吸えんのかな。端端端で行く。端端で行くね。カップル飲みだね。吸えなくなるもんね。すごい。ねえ、このストロー買ってきたやつ誰だよ。ね、マジで行くけっから全然吸えねえから。行けるじゃん。あ、でかっこいいよ。吸引力いいよ。バキューム、バキューム。バキューム力いいよ、いいか。私一発で分かった。わ、すごい。一発で分かった。ちなみに普通に喋っていいんだよね。いいね、いいね。考えたいよ、完成から。え、ゼロ、コカ・コーラゼロ。マジ、私からの。え、で、じゃあコカ・コーラ。あー、で、さっきの反応はでしょ、でしょ、でしょ。もう、うわ、もう一発だよ。やべえ、やばいやばい、大丈夫だ。ファイナルアンサー、ファイナルアンサー。それでは答えです。どどーん。イエーイ。イエーイ。イエーイ。いや、でも見てた感じではこれ仕組んだの太田さんなんで、ちょっと太田さんのミスかなと僕は思うんですけど。え、ミスも何もなくない。もう終わって勝ったんだね。勝ったから。すいません。じゃあこのままじゃね、終われないからね。しのちゃんのリベンジ試合。イエーイ。ありがとうございます。しょうがねえな。しのちゃんのリベンジ試合。しょうがねえな。ルールはさすがにね、新人でもかわいそうだから、この3本で1個入れて食べる。絶対わかんない。ちなみに、まあ、しのちゃん飲んだことあるね。いや、飲んだことないよ。全部ないよね。全部ない。私も全部初めて見たやつ。何個入れ。全部ない、どうしよう。じゃあどれ入れるかはこっちで決める。あ、そうだね。うん、ちょっと出てってもろって。出てってもろって。絶対当ててやっかな。はい。だって匂い変えてごらん。ルートビアとどっち匂い。くそ。色黒くない？まあ色は見ないから、ね。回収。まあ私勘ぐってる、勘ぐりすぎかもしれないけど、なんかもうワンチャン全部混じってんじゃないですか。あ、それはない。ない。
当大丈夫、じゃあお願いします。まず吸うとこから行きます。ではうわぁ初めて飲んだうわぁいや、私の予想ね、え、ペプシは絶対違うんだよね。いや、多分こっちかこっちかだと思ってて、ちょっと待って、何見てる、成分見てます。いいですかこれ、いいですか審議、成分ありなんですか。いいでしょ。いや、話し合う相手いないから私。確かに話し合う相手いないから。答えは決まりましたか。はい。お、じゃあおしのちゃんの答えをお願いします。こちらです。ドクターペッパーです。決め手は成分、え、私勝手なマジでイメージですけど、これあの三ツ矢サイダーの味がもうちょっとするんじゃないかなと思って。なるほどね。あ、けどなんか外国っぽい味がしたという感じでこちらにしました。なるほど、決め手は外国味で決め手は外国です。果たしてファイナルアンサー、ファイナルアンサー、お、お、じゃあリカちゃんから正解お願いします。じゃらん、正解は、正解です。飲んでるみたいだ。飲んでるかな。じゃあしのちゃん、ぜひ次の人飲んでてくださいね。よろしくお願いします。お願いします。頑張りますか。じゃあ、初。これやるやる。高評価と、チャンネル登録。なるほど。高評価と、チャンネル登録。これじゃないよ。これじゃないよ。